皆さんどうもこんにちは、マジンこと渋川南波です。今回のジャンルアップ講座はこのホワイトボードを使って説明していきたいと思います。まあいろいろ書いてるんですけど、麻雀がちょっと強くなるにはどうしたらいいかと悩んでる人も多いですし、僕もよく聞かれるんですけど、麻雀上達に一番必要なことは一打一打の説明がちゃんとできることです。分かりやすく言いますと言語化できることですね。これなぜこれが必要かと言いますと、なんかよく何切るで何を切るかだけ聞いて満足する人がいるんですけど、それだとなんか自分の中に落とし込めていないんで、何度やっても分からなくなってしまうんですね。こうやってただこれで何を切るかが常に説明できると、もう説明できてるわけなんで、似たような局面でも間違えることがないんですね。だからなんとなくで打つんじゃなくて、一打一打理由をつけて何を切るかを説明することが同じような局面で生きてくるので、これが一番僕は大事だと思ってます。まあそれはどういう感じかというのをちょっとこのこちらのパイ図を見て説明します。まあこれがこの手ですね。ドラガリアナソ、まあいい手ですよね。で切り番です。そしてトーン1曲トンチェ4巡目赤ありの M リーグルールとします。さてじゃあ皆様これを何を切りますかと言われた時に、まあいろんな選択肢がありますよね。まあ、簡単に言うとまあ数はウーロンを切って、まあドラかイーペイを確定して広くする、もしくは数層や三層を切って三色を見て広くする、もしくはもうチーピンローピン切ってまあ三色を見ながらピンズを払っていく、でチーピン切っておくとまあサブローピン引いたらチューン切っていく、もしくはチューンを切っても単葉に行くと、まあいろいろあると思うんですけど、これ普通の何切るって自分は何を切ります何々だからですって終わるんですけど、今回僕が言いたいのは全ての打牌を論理的に説明することが大事なので、これ全部の打牌をちょっと説明してみましょうという話ですね。まあ、皆さんもちょっと考えてみます。これチュン切りの理由、ウーワン切りの理由、スーワン切りの理由、ウーソ切りの理由、スーソー、サンソー、チーピン、ローピン、ウーピン、スーピン、スーピン、全てを説明してみましょうという。まあじゃあちょっと僕がやってみます。でまず、まあ、右からいきますか。チュン切りの理由ですね。でなぜをチュン切るかという理由を説明してみます。じゃあまあこの手ではスーソー3度を切ってもスーワンは切ってもチーピンロビン切ってもマックス打点が低い、スーソー切った3色にならないと安い、ウーワンスーワン切ったらもうリーチドライチかリーチイーペーコにしかならない、チーピンロビン切ってもリーチ3色にならないと安い、なのでこの手はもうチューンを切ってまず単野を確定させて、なおかつ3色も見ながらイーペーコドラも見ながら行くので4巡目なので、このチューンをのんびり切っても十分間に合うと見てチューンを切ります。まあこれがチューン切りの理由です。でまあウーソー切りの理由、ちょっとまあさすがにウーソーあんまりないの飛ばして、じゃあスーソー切りの理由を説明することにします。はい、スーソー切りの理由、まあこれはチューンを切ると遅くなりますし、スーワンウーワンだと3色なくなっちゃうので、この手は3色を見たいです。でまあ数層3度切ると、まあ、ドラの受けはなくなりますけど、数層を一旦切っておくとサブロスを引いたらチューンを切ってイーペイコにできますし、まあ、1手で3色になります。まあ、数層を切っておくとローワンを引いた時にすぐリーチ、3層を切ってリーチするかチューンを切って落とすことも選べるのも魅力です。でまあドラのリアンズを引いてももう1回3層を切れば使えますし、まあ、1手でのリーチ3色は逃したくないので数層を切ります。まあ、これも自然ですね。じゃあ次はウーワン切りの理由いきます。ちなみにこれウーワンとスーワンは違いがあります。 M リーグルールにおいてそれも説明できるようになるとかなりいいですね。でまずウーワン切りの理由です。でまあ3色は不確定なので見切って、このリアンズの部分が残っているとリアンズを引いたらドラ、ウーソを引いたらイーペーコなので、まあ、リーチプラスイーハン、もうイーハンは確定できます。親なんでそれでまあスピードもあるし十分だと思ってウーワンを切ります。でウーワンとスーワンで、ウーワンから切る理由は赤ウーワンを引いたら今度は3色があるのでスーソー3層を切っていけるようにしていますということです。でスーワンの方は3
先ほどとイーペーコの話は一緒なんですけど、これスワンの理由はスワンから切っておくと赤ウアンって言ったと今度はチュンチュンの時に言ってメンタンピンイーペーコ赤もしくはメンタンピン赤ドラが確定するのでウーワンはヘッドにしたいのでスワンから切りますというものですね。これはスワン切るかウーワン切るかは正直だからウーワンが統一、赤ウーワンが統一になった方が嬉しいかスワン赤ウーワンになった方が嬉しいかはまあ人によると思うんですけど、しっかり説明して選べるようにしましょう。じゃあ続いてピンズいきますね。チーピン切りの理由ですね。はい、まあ、チーピン切りの理由はチーピンを切ることによって、まあ、イーペーコかドラを想像の部分で確定させつつも3色を見ることができます。なのでまあチーピンを切ると最低でもリーチドラ1もしくは最低でもリーチイーペーコ、そしてマックスだとリーチ3色プラスドラかイーペーコがつくことができます。まあ、リアンパーピンの受けはなくなりますけどその分高い打点が見込めます。そしてチーピンを切っておくと3、4、5、6の部分でローピンや3ピン引いた時にチューンを落としてさらに発展することもできます。だからまあ3面チャンよりは打点にこだわって、でもチューンを切るほどの速度の低下はないと。受けは狭くなりますけど1手でいい位置ができるいい位置だですねという感じですね。じゃあローピンを切る理由ですね。これローピンを切る理由は、まあどうせチーピンとローピンを払うんで、真ん中に近いローピンから先に切った方がチーピンが安全度が高いので、まあこちらのコストは同じ理由ですけど、ローピンから切りますと。まあこういうふうに説明ができるんですが、まあ難しいのは、常識外の位置ですね。3ピンはまあ3色がわざわざ3色を捨ててますと。で、ウーソーはもうイーペーコの部分をぶっ壊しています。ウーピンはもうど真ん中を打ち抜いています。でこの辺は本当にほとんど切ることがないんですが、実は切る時もあるかもしれないということを想定して、例えば自分が解説者としましょう、麻雀解説していて誰かがウーソーを切りましたと、その時にえぇ、ってなってフリーズしたらもうおかしいですよね。なのでこういうウーソー切り、ウーピン切り、3ピン切りも無理やり理由をつけて説明できることも結構ジャンル君にとって大事なんですね。じゃあまずウーソー切りの説明からしてみましょうか。だからまあこれは推測でいいんですけど、ウーソー切った人はなぜウーソー切ったかを推測すると、まあこの手はリャンゾーがもうないと感じた、そしてマンズのサブローも薄いと思ったので、この手はもうチートイツもしくはチュンをアンコにしてスーソースーソースワンは落としていく手しかないと思ったのでチートイツに行きましたと言った説明したり、ウーピンを切る理由は、まあ、これはそういう説明しづらいんですけど、例えば、まあ、推測するんです状況を。そうすると1人が明らかに高い手をやっていて下茶が厄介を泣いたんでもうウーピン、スーピン、サンピンの時でアシストに行ったとか、まあ、そういうふうに無理やり説明し、もうへりくつでもいいんですけど、とにかくウーピンやウーソーの理由もこのもう切り間違いとかバッサリ切るんじゃなくて何かを考えて切ったんだろうなということを説明することが大事。まあウーピンウーソーの部分はいいんですけど、要するにチュン、ウーワン、スーワン、スーソー、サンゾー、チーピン、ローピン、この辺りの位置だを自分ならこれ切るから他のことはもう考えないじゃなくて、自分が例えば何切るの理由を説明するときに自分がどの牌を切るとしても相手に納得できる理由をちゃんとつけれるようにしましょうと。一打一打の説明ができるということは、つまりチュンの理由も完璧に説明でき、ウーワンの理由もスーワンの理由もスーソーの理由もサンゾーの理由もチーピンの理由もローピンの理由もしっかり説明できることが大事です。これができると似たような手の時に全てちゃんと理由が説明できるんで、自分の中でこれ何切ったらいいんだろうなってなった時に長所短所が分かるようになるので、自分なりに比較ができて正しい一打を選べるようになります。これは僕だとしたらチューンを切るんですけど、これなぜかというとまあ3色もドラも確定してないけど、まあ4巡目なんでね、チュンチュン切っても何引いてもすぐイーシャンテンにはなるしマックス打点が見れるので、まあチュンを切りたい。ただしもちろん状況によってはウーワンを切ることもスワン切るもスーソー切る、サンゾーチーピンを切ることもあるので、チュンを切る理由は
そうなんですよ。例えばここが4巡目じゃなくて10巡目になったとして、10巡目で旬切るかと言われたらそうじゃないですよねと。10巡目だとしたらもうすぐリーチ打ちたいので、このウーアン、スーアン、スーソー、サンソー、チーピン、ローピン、どれかを切りますと。例えばじゃあこれはまあスーソー切りますよっていう人も、例えばじゃあ3ワンがポンされてたらどうしますかとなったら、まあスーソー切ることはないわけで、で3ワンが2枚切れだとどうしますかとなった時も、まあどうしようかなとなった時に、説明ができないともう反射的に同じ牌切っちゃうんですけど、自分の中でちゃんと一大事な説明ができてると、今回は3番が2枚切れてるからこっちを払うけれど、今回は順目が遅いから順は切れないとか、例えばこれがハイパイだとしたらハイパイで良すぎるから順を切るとか、いろんな選択肢が生まれるので、おそらく僕が今まで見てきて麻雀上達できてない人は結構雰囲気で麻雀やってるんですよね。何切ったらいいか、まあとりあえずハイ効率だとか雰囲気でやってることが多いので、こういうふうに、まあ、この配信はまあ何でもいいんですけど、例えばもう適当な14牌並べてハイパイですってなって、全て何切ったらいいかで1打1打、イーピン切りの理由はこうです、リャンピン切りの理由はこうです、スーピン切りの理由はこうですとかやっていって、全ての説明をする練習をすると、自分の中でああこういう理由だったんだっていう、自分でも納得できますし、ちょっと違う状況が来ても対応できるので、そういう全て説明するのを練習することはおすすめです。はい、以上でした。本日の講義ありがとうございました。